部分の板が中に入ってテーブルがちっちゃくなるんだけど、これをもう固定したいと思います。なのでずっとこの大きさ。多分昔シートが貼られてたんだろうね。ブルーの剥がしてます。ナミ見て。私は足を、テーブルの足を磨いていきたいと思います。手作業はきついね、ナミ。でも綺麗になったら何綺麗になったら嬉しいでしょ。分解されてしまいました。ここからちょっと分解してさらにきれいに、木曜ボンドでくっつけて再度固定していくそうです。しかし暑いね、ナミ。小さぬボンド塗ったんだよね。ボンドを塗って固定されてます。でもグラグラしない。
いい感じ。熱い。この椅子磨ききついよね、ナミね。結構ハード。1、2、3、4。あと4つ磨いて。あ、でテーブルの上か。こっち乾かしたら上やるんだよね。今から上に、なんていうんだっけ、これ。ステインをやっていきます。めっちゃ適当。松井棒みたいになってる。松井棒知らないよ。知らない。おばさんがさ、これで掃除するわけ。隅々までめっちゃ。これ、そうなんだ。